と、自転車に乗りたいなら、自転車に転びようが、やるしかないです。僕らね、大人になればなるほど、やって、すぐできないと不安になるんですよ。だから子供の時ってチャリンコこいで、補助輪付けてこけて、補助輪で最初走り回って慣れて、補助輪外してこきまくって、この手も立ち上がって、何個も山道的に転び立ち上がる、勝利立ち上がりっていうのを繰り返したと思うんですね。でこれを繰り返していった時って僕らって世間っていうか気にしないじゃないですか。3歳、4歳。もう僕はできてるんで、俺できてない。そうってなるよりも、ただ簡単そうだ。なぜなら、知識がないんですよ、当時。知識をつけると余計なことを考える。なんか、世間って、暗いのとか。だから大人になるとできないことに気づかなくなってくる。高校生とか違うんですよ。周りに比べたら。で、そうじゃないですよ。僕はですね、ビジネスを始めたりしてビジネスを始めたんですけど、ゲームを始めたわけですよ。親とかも全部忘れてます。あんたそんなこと言ってないで、とりあえずバイトの面接に来なさいって言われて。僕ぶっちゃけバイトの面接に金すらなかった。バイトの面接って金がいるんですよ。で交通費もいますし、履歴書も必要ですし、写真証明としてもそういう金がなかったんですよ。もうバカらしくなって僕企業教師になって、もうだってバイトの面接に行くために写真撮って、切り取って、履歴書書いて貼って、受けて落ちて、また帰るの終わったーって。金がかかればいいんですよ。何か挑戦するにはお金かかります。何かを学びたい。人生変えたい。お金かかるのこれ当然なんですけど、もう僕はこれで逃げたんですよ。逃げて起業しました。これはね、良かったなと思いますね。起業するっていうのは、はっきり言ってお金を不自由しない限りはもうめちゃくちゃいい手段なんですよ。それはどういう意味ですが、要は諦めなかった。諦めることと、諦めないことですね。こんな感じですかね。あとね、本当に思うんですけど、勉強してる、せっかく勉強してるんだから、マジで自信を持ってほしいですね。だんだんできるようになると楽しくなるんですよ。いや、僕ね、すごいね、嬉しいのは、もう受験生が連絡来て、いや、自分は、ワッキーさん、自分は本当にワッキーさんに感謝してます。勉強が大嫌いだった。活字読みたくなかった。15号偏差38って、マジバカって。わからないですけど、自分、英語の勉強をワッキーさん、超歌ってると思ったんですね。ワッキーさん、超歌ってると思ったんですけど、将来、英語ですけど、アメリカで仕事していて、今思ってたから、まあなんか敬語とかよくわかんねえや、まあいっかみたいな感じで、なんか俺大学行けって言われてるしさ、どこ行こっかよくわかんねえな。まあなんかワッキーなんか言ってるし、だからいいですか、大丈夫。もういいや、あなたできたらもうね、英語やってみ、英単語やってみる。そしたらマジできるようだ。てか、勉強って面白くないですか。できるようだったらとんでも面白いです。まあ俺、高学校の頃バカだったから、勉強してるといい意味だし、天才だったと思ってたんですよ。うちの親父とか、僕もバカなんですよ。全然できないんですよ。自分は、ちゃんとこう、僕買って、これやって、できるようになりましたよ。マジで。マジで、自分まで大学とか考えながら親に言ってるとか言ってるけど、なんか、山口って何でいいか分からなかった。まだ勉強して何でいいか分からなかった。でも、ワッキーさんって教えてます。勉強していろいろ見えるようになりました。英語勉強したら、それで、自分大学受かりました。手を取りました。手を受かって、だいぶ前です。本当に大学のだいぶ前。いろいろ、これやって、本当分かる。本当に。まあ、僕も分かる。まだ、できない。勉強してきて、できるようになってきた。英語って面白いです。英語って面白いです。あ、マジで。今までは、なんか、全然、本当にバンドやってた。ゲームしてる。バンドやってた。なんか、全然楽しい。で、僕言われたとき、いや、これはマジで、いいなと思う。だって、僕もそうなんですよ。10代の時って、ママとかの大人に会えるか会えないか。これめちゃくちゃでかいんですよ。はい。僕はですね、
は、まあ、二十歳に、二十歳になんか、いい大人に出会えたんですね。あんまり全然知らないです、そんなに。ただ、中学校の時に、先生に会えたりとか、尊敬してた先生に会えたりとか。けど、その時、こんなこと言うとあれなんですけど、僕は親が模範となる人間じゃなかったんですね。家貧乏、めっちゃ貧乏なんですよ。めちゃくちゃ貧乏だし、親父は母親と常に罵倒してます。要は両親仲悪い。で母親は母親でその喧嘩を買って、あんた何なのよと。で、喧嘩の内容も超くだらない。なんでこの卵はこんな高いのに買ってきたんだ。お前は、なんか、あれだって、安い卵を見抜けないのかみたいな話を親父が言ってて、母親がなんかそれを聞いて、これしか売ってなかったよみたいな。無駄です、はっきり言って。何の意味もないからね。10円、20円手続きがなかったら、稼いでくれと思います、僕は。で、うちはだから、僕はだから、そういう環境下にいたんで、貧乏は悪だなっていう、貧乏だから、うちはこんなにも仲が悪いんだと思います。貧乏、うちは貧乏だろうが貧乏じゃなかろうが、もしかしたら仲が悪かったかもしれませんが、貧乏だったことがその仲の悪さをさらに促進したことは圧倒的な現実は事実ですね。本当に無駄だなと思って、全く模範的なかったですよ。勉強しろって言ってくるわけで割には、親が全く勉強の重要性を教えてくれませんでした。勉強をやったら、何が良くなるのか、僕全然分かんなかったですね。僕ぶっちゃけあれですね、指導するまで分かんないのかですね。さっき、いい大人に出会えないかもしれないけど、意外とあんまり合ってなかったかもしれない。当時は理解した。けど、今って、こうやって YouTube で配信できる時代じゃないですか。だから僕の存在が高校生とか、まあ本当に社会人とかにもすごい、希望になってくれてるみたいな、勉強をやってよかったらと。僕に触れて、マキさん知識大事だ、情報大事だってめっちゃ言ってるから、本を読むようになりました。本を読んだらこんな面白い世界なのかと思いましたとか言ってくださるんですよ。めちゃくちゃ嬉しいですね。嬉しいですし、なんかやりがいあるし、なんていうのかな、まあいいなと思って。僕だって YouTube やってて、お前滑舌悪いなんて言われるわけです。確かに滑舌悪いです。いいか悪いかと言ったら悪いです。アナウンサーみたいな滑舌には慣れてきません。ですが、伝わってるんですね。なんで、滑舌悪いと言われるのはもう知らんと思ってます、僕は。滑舌を、なんだろうな、が悪くても、伝わって元気になってる人間